お気に入りのことは高いのに、かちかんだまま指はポケットの中、不意に届いた誰かのはしゃぎ声、胸のささくれが引っ張られいたんだ。聞きたいベルはサイレンス、文字の羅列も一歩をつこう。一番綺麗な場所で会いたよねって笑ったのは嘘だったの。まばたくと落ちてくの、透明ですと消えそうなかけらたち、イルミネーションにじませないでよって意地悪ね聞いてくれないの、わがままならクリーマー。君の手帳めくるそんな仕草をこっそりと目の端で追ってたのは、そのページのどこか一行でいい、交わした約束ありますように、信じてないわけじゃないよ、でも言い切れず不安なのは、いつも大丈夫代わりに髪くしゃり撫でてくれるのは君だから。寒空を降りてくるこの街の初雪とかすしずくたち、待ち合わせしてたみたいにね、華やいでく空気が苦しいよね、どこにいるの。こぼれたミルク色の向こうに幻見た気がした、世界の中心がそこにあるようなコントラスト、よれか始まる。氷点下をとろかして、耳たぶにゆるくかかる跳ねた吐息、言いたかった言葉なんて何も出てこない、許せるよ目が合っただけで、瞬くと落ちてくの、透明ですと消えそうなかけらたち、君がくれたマフラーに似た温度で、また世界ぼやけていくよ、わがままだね楽に。